ジャム DJ パノリ Q です。今日もですね、本当に数多くの人たちに神宮球場に来ていただきました。ありがとうございます。5回を終了して6対2、我ら東京ヤクルトスワローズリードです。今日はね、卓球の花火が2本上がっていますけども、お待たせいたしました。夏の恒例スワローズホームゲーム、花火の打ち上げの時間です。ライトスタンド後方に300発の花火を打ち上げますが、その花火をですね、みんなで5、4、3、2、1とカウントダウンして花火を打ち上げたいと思います。レフトスタンド OK の